が大好きノア。続いては真ん中チーム1の元気玉アポロン。そして最後は右側体重300キロの大きな体ロッキー。以上の3頭でイルカショーをお送りしていきます。ではここからはイルカたちの尾びれについてお話をしていきます。イルカたちジャンプをするときには尾びれを使っています。その力強さを3頭のイルカたちに見せてもらいましょう。尾びれを力強く振ることで大きな体その場から一気に持ち上げることができるんです。しかしイルカたちの尾びれは力強いだけではないんです。尾びれの動きに体のひねりを加えるとこのようにくるくると器用に回ることもできるんです。さあではここからは改めてイルカたちのジャンプをご覧いただきましょう。すごいね。